星チャンネルの時間です。若藤です。ニュースです。どうも、りょうです。はい、ありがとうございます。ビーパップハイスクール3作目の敵役のボスの大将の役していただきました、りょうちゃんが来てくれてます。どうぞよろしくよろしくお願いいたします。皆さん、りょうちゃんすっごい人気ありまして、もう何に出てもすごい閲覧数が上がるという、ね、ありがとうございます。それはやっぱり長年一切マスコミ関係出なかった？はい、出てないです。でもう約30年ほどぶり？そうですね、34年ぶりぐらいですね。ああ、はい、じゃあビーパップに出たところはだいたい5歳ぐらい？あの当時3歳ぐらい、ね、ああ、じゃあ今37か8ぐらいです、はい、そんな感じですね。地味好きなですよね。まあいっぱい裏話の方は聞きたいと思います、で、もう早速じゃあ巨匠も、今日ビーバップの話でいいですか？いろんはないですよ。いろんはないですか、はい、それとも戦隊ものシリーズがいいですか？やっぱビーバップですか？戦隊ってあの船の、はいはい、それはね、戦隊じゃん。ちょっと今切っときますね。FRP で軽く流しておきますね。やった、もう3作目の話、せっかくね、りょうちゃん来てくれてるんだから聞きましょう。はい、もうズバリ最初の登場シーンがまああります。はい、学生の不良軍団ですね。なんだプータロケ、はい、って言ったら何もセリフ返してないんだよね。そうですね、何も言わず角材ですね。角材、はい、焚き火してる角材を持ち出しましたね、うん、で背中に隠して、はい、それで一発殴ってますよね。はい、火付きのまま、火付きのまま殴ってますね。やばいですね。最悪じゃん。やばいですよね。やばいです。本当にその火付けた木で相手の方殴ってる。はい、殴ってます。高瀬道場の人だと思います。あの当時アクション担当でやっていた原牧哲也さん役の、まあ、高瀬さんという方が道場でそのアクションなんですね。そこの方じゃないと危ないよね、はい、そうですね、うん、いやなんか今チャイム鳴ってますね。鳴ってますね。けど火をついた角材で殴り倒す。はい、まあもちろん綺麗にその角材がスポーンって飛んでいくように角材に切れ目は入れて、ちょっと再考して、はい、折れやすいというか、はい、切れ目折れるぐらいの力で殴ったかと思いました。あ、だけど結構思いっきり本当に当ててるんだよね。はい、ピッキー入ってますよね。はい、はい、まあそれだけど、うん、切れ目入れてるにもかかわらず、うん、折れなかったんですよね。え、あれ NG？ はい、はあ、僕はあの元ジャックの人も店によく来られるんで話聞くけど、やっぱりね、中途半端にやられるのが一番危ないらしいんですよ。あ、中途半端にやられると、うん、怪我が意外と起きたりするらしいんですよね。その後地下になんか落ちちゃいますよね。はい、落ちますね。はい、うん、足の骨折っちゃいましたね。折っちゃう。なんかその時セリフはあったんですか？セリフなかったですよね。だから終始無言なんですよ。おお、そうですね、全て無言でやってますね。実は出だしの冒頭のシーンで何の紹介もないのに全部無言で火のついた木で殴り、そして黙って足折るという恐ろしい出だしの、13日の金曜日のジェイソンよりヤバいですよ、出だしは。そうです、あんなのもヤバいっすよね。やばいっすよね、実際いたらこんなの。まあ、私が好きなのはりょうちゃん軍団と総合するわけですよ、ゲームセンターみたいなところで、はい、コーマンズという4人と対立するシーンっていうのは、はい、私は3作目で意外と好きなシーンに貼ってる。あ、要するに各校の頭が揃うわけですよね。しびれると思いますけど。そうですね、あそこのシーンは。そうですよね。でなんといきなり菊永に殴られちゃうんだよね。はい、殴られてましたね。バコンって、バコンと。お、止めに入る人がいるんですよね。パンダちゃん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 は実はもう本当の友達だったという。はい、本当の地元の横須賀。横須賀の同級生。同級生。友達です。いよいよりょうちゃんは本当に怒るわけですよ。やるのかよ、りょう。
で聞いたらなんて言うんですか。うん、うち速攻に決まってんだろって言って当てました。まあ殴ったから菊永を敵討ちに行くし、それで不意打ち速攻でやりに行ったっていう、そういうことですよね、はい、ということですね。思い出しましたね、はい、思い出しました。はい、自分のシーンです、はい、不意打ち速攻して相当やばいことやるグループらしいわよって登録に言うんですよ。会うんだよね。会いましたね。その時にニヤニヤして言うんですよ。変なとこやっちゃったな先輩。ボー名ゼリフですね。あれはどこのものか、普通の路地ですよね。あれ普通の路地ですね。どこですかね、場所。それ聞いてるんですね。それは私が聞いてるんですね。どこですかね。難しくないですか、笑うっていうの。難しいです。難しいのよ、笑うのは。本当難しいです、うん、あのね、怒るのと泣くのは簡単なんですよ。あ、笑うの難しいよね。笑うのは難しいっす。本当に笑うのは本当難しいっすよ。難しいですね。で、その時に徹君とやり合うアクションのシーンちょっと聞かせていただきたいんですけど、実はあれね、この間僕真剣に見たら綺麗に、まあもちろん顔以外は当ててはないけど当たったって、ものすごく上手なんですよ、アクションが、はい、ところがよくよくこう見とったら殴る時舌出してません。出してますね。いっぺんちょっと見てください。癖ですか。なんか癖なんですかね。癖でしょうね。なんかつい出してないですよ、ね、こういう時にペローって舌出してるんですよ。あー、出してますね。ペロペロそんなことではないですけど、それなんかいましたね。あのキスのジン・シモンズさんじゃないんですけど、もう蛇のようにそこまで出るまで、なんかね、ペコちゃんみたいな舌が出てるんですよ。あ、ペコちゃんみたいな感じで出てますね、うん、皆さんね、ちょっとそのシーンストップかけてください。あれはじゃあ監督の演出じゃなくて自然と出たんですか。自然と出ちゃってますね。だって殴る時舌出してください、監督いませんよ。舌噛んだら危ないですもんね。ちょっとそこペコちゃん風に舌出しておいて。いや、自分であれやってんだ。いや、自分で気づかないんですよ。だから癖なんだよ、はあ、普段から喧嘩の時多分舌出して治ってんだよね。そうなんですか。いや、舌出した時は気ぃつけとかって感じですね。今もね、竜帝っていう外伝っていう映画の主演をやられて、まあアクションシーンで、その時も舌出るんだよな。その時もね、見直すとなんか舌が出てるんですよね。まあ、完全にやっぱ癖ですよ、本能ですね、はあ、考えられないよ、一番力あるから。そういう出し方はしてないです。それは面白いよなとか、すごいよなと思って。だってあれすごい緊張するシーンですよ、中村徹君が。で、後で言うんです、両手やるのは強いよって。あいつらなめたらお前ら死ぬよ。で、ちゃんと徹君を認めるとこにまた不気味さを感じる。そうですね。もう裏ちゃんをちょっとやっちゃってますね。ゲームセンターの裏ちゃん、はい、バーンって、なんか粉々になりますよ、粉々に。あれ弁償してないっすね。舌は気をつけてもいいんですよ。そうですね、弁当もチャーハンも食えなくなるんですよ。そうですね、大好きな弁当が全部になっちゃうんで。でも皆さんね、今回ね3でさ、リオちゃんがさ殴る時に舌を出してて、これ永遠にちょっと知らんだ話やかもしれんけどね、これは多分、うん、どこに多分初めてじゃないですかね。ああ、なるほど、はい、そこまで見てる人僕気がつきませんでした。俺すごいでしょ、見つけたんですよ、うんうん、実はゾンビのように復活して車で来るんですよね。そうですね、あれもう一回やられてまた復活っていうのはなかなか、もう当たりも先のやっぱあれしかないんじゃないですか。はい、そうですよね、その演出は。で、車乗ってくんだよね、16歳。はい、16歳車乗ってちいたくよさんとは絡みはないんですか、あの収録の中で。ちいさんもちょっとヤバさを認めてましたよね。チーさんの印象どうですか。もう、あ、すごい人がいるな。まあ、本間の役者の、はい、本間もの役者がいるなっていう感じでした、ね。そういうイメージなんだ。はい。じゃあ中村徹君のイメージは？徹さんとはなんかあんまり喋ってないですね。なあの人も、うん、テレ屋さんなんですかね。あんま話しかけてこないんで。あ、それで徹君はいつもテレで弁当食べてたんだ。そうですね、そのイメージがあるから俺も弁当食う。そうなんだね。お二人のマッキーのは制作に駆け出しましたよね。3あたりはやっぱり体
かなりかけてると思うんですよ、金と。ああ、そうですね。まあだけど当時、まあ、自分も一般の素人だったんで、もうそれが映画っていうのは普通なのかなっていう感じだったんで、火薬使いのスケールが大きくなってますよね。次はあの話の展開のテンポがいいですよね。あれ監督ってそのテンポ大事にするよね、意外と。ああ、そうじゃないですか、麻雀してるとこあの辺もタッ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 っていきますよね。不意地速攻だよって、はい、最後に聞くのがお前ら卑怯だと怠慢で来いやって言うじゃないですか。言いますよ。普通は分かったよってなるんですよ、はい、一般論で言ったら怠慢じゃお前ら待てって、はい、極悪だから怠慢もクソもあるかみたいな。いや、あれがね逆にキャラを際立って、はい、いや、3作が一番好きだよっていうファンも多いと思うんですよ。キャラ作りしてはったわけじゃないもんね。ああ、そうですね、それはないですね、うん、引き継いで YouTube でもう弁当食べてますから、皆さんまたりょうちゃんち、ね、また見てまったりできますよ、ね、まったりできますからあのまずビーバップの3作を見た後りょうちゃんちの YouTube を見るこれが行ったり来たりするのが最高ですね。はい、はい、じゃあまたりょうちゃんまた待ってますんで、はい、今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。